食堂やね。食堂はたーちゃん使ってたの？まあ一時だけつあの使っとったね。使っとった、うん、こともあった。あった、うん、どうですか、あの食堂は今。まあでも思ったより、うんうん、なんか広いでしょ。うん、パッと見てね、うん、なんか思い出あります？思い出、うん、忘れた。いや、忘れてないよ。忘れてない。まあ、でも、まあ、ごくたまに、うん、あのここの、 あのラーメンとか食ったなという思い出はあるけど、ね、ラーメン食べたね、うん、食堂は番長いなかったの？あ、まあ、いなかった。いなかったあ、ここは多分調理してたところとかかな。あ、はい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 、うん、ここ勾配ですね。うん、ここで、こっちは、うん、こっちは、こんなところ。勾配やな、うん、ここからもう中閉まってるから。あ、うん、ここは行ってたじゃん、うん、ここは、ここ3年生なの、うん、だからここが F、うん、E、うん、で D、うんうん、たーちゃんと番長、うん、そうそうそうなんや。天敵だった天敵的言ってた、勝手に勝手に俺が言ってたんで机もあるね。でも新しい机じゃん、うん、黒板も新しい、ね、ここは今使ってるの支援学校で、うん、それ使っとるだろう、どう見てもな。綺麗なの、綺麗なの、うん、ここよ、ここが3年 D 組の私らの教室よ、うん、たーちゃんと番長が、そうそうそうなんですよたーちゃんと番長が戦った戦いけど戦ってはないあの負けっぱなし
でここでわし勝手になんていうかな、歌のディナーショーを勝手にしとった。ディナーショー、うん、ディナーショーって何？まあまあ歌ってから。ディナーショー。まあ歌の軽い。ディナーショーということはディナーがついたんですか？ディナーはついてない、単なる歌のディナーショーしとった。俺が。誰が聞いてたのそれは？うん、まあ女子生徒が。あらら、うん。それは知らなかった。女子生徒が集まって。まあまあまあ。多田先輩の2人3人そう、ターちゃんのディナーショーターちゃんの歌謡ショーですかそれ。歌謡ショー、歌謡ショーが、うん、歌謡ショーが、うん、みんなの前で歌ってたのあんた2、3人だけどね。そう、それは初耳だな、うん